見事に取れますね。はい、雨よけのカバーですかね。そうですね、あの洗車とか、はい、そうですね、水をかけた時に、はい、どうしてもそこにあの水が溜まるといいますか、はい、かかってしまうんで、はいはい、あの皆さん の, あのスポンジケーキの入れ物の代わりになるものが何かできないかなというのが私 の,、はい、あのちょっとご提案でした。 ありがとうございます。はい、アラフォーシマンセルです。でこちらにいらっしゃる方がフラットカーチャンネルのフラットさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。前回あのサンシャインワークで行われたあのイベントですね、はい、その時にあのお会いしまして、で公約通りですね、あの私 の, あの VAB の 3D スキャナーで、はい、データ通りをするというところで、はい、あのはるばるね、ダッドさん某場所にですね、はい、出向いていただいて あ, のありがとうございます。いえ、こちらこそありがとうございます。でこれからね、あのその 3D のスキャナーといいますかデータ取りをするんですけど、まあ、どういったあの形でね、していくのかっていうのをあの工程をねあのご紹介しながら、またより良い商品あの今後ね、期待しながらですねやっていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。せーの、アラホーシマンセル。やっぱりスバルがナンバーワン。カナード取り付け部付近をスキャンさせていただきたいと思います。ちょっと形状の特徴を捉えるためにこういったマーカーですかね、この形状を追っかけて取れるようにするマーキングのシールを貼らせていただきます。よいしょ。はい、で準備終わりましたんで、こちらの非接触の赤外線カメラで、あのこちらの距離を測って、こちらの点群データですかね、 点をいっぱい作っていって、それをデータ化します。非接触で測っていきます。で後ほどご覧いただきますけども、パソコンの方にスキャニングされたデータがどんどんアウトプットされていきます。では撮ります。いいかな。はい、こんな風に綺麗にスキャニングができました。ありがとうございます。綺麗な WR ブルーが生えてます。はい、はい、行きます。撮影します。フラットタワーの取り付け部を撮影します。取れますね。はい、雨よけのカバーですかね。そうですね、あの洗車とか、はい、そうですね、水をかけた時に、はい、どうしてもそこにあの水が溜まるといいますか、はい、かかってしまうんで、はいはい、あの皆さん の, あのスポンジケーキの入れ物の代わりになるものが何かできないかなというのが私 の,、はい、あのちょっとご提案でした。ありがとうございます。でストラットをついた状態でそれがねかぶせられればなおあのバリエーションもね、そうですね、広げられるということを、はい、おっしゃっていただいたので、ちょっとこの状態で一回なんかかぶせもできないかっていうのを、はい、作ってみたいと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。
こいい。はい、どうぞ。あ、はい、内装もおかげさまで無事綺麗に撮れました。思わずかっこいいという声が聞こえてまいりましたけど。かっこいいですね。ご自身のお車です。そうですか。大好きですね、お車。かっこいいですよね。STI。なかなかこういうアングルでじっと見たことないんで。確かに このアングルで見ようと思ったら潜り込んで寝そべらないとですもんね。はい、そうですね。でこの 3D でこう動かしていくこの感じ、はい、うわかっこいい。かっこいいですね。はい、いいな。でこの位置にね、はい、こう立ち上がりを持たせて、そうですね、で USB のケーブルで充電もできて、はい、スマホスタンドといいますか、うん、そこに何か置けるようなものができればなという、はい、そういうことですよね。はい、ちょうどここに、ね、この白い線が USB ケーブル、はい、ここに差し込み口ありますもんで、まあ、この辺りですかね、はい、に何かブラケットというかできたらなという、はい、なかなか置き場がね、スマホもどんどん大きくなってきて、そうなんですよね。お困りの方は、はい、結構いらっしゃるかと思いますけどね。はい、うん、はい、ありました。ちょっとその辺もやってみたいと思います。ありがとうございます。お願いします。はい、リアトランクもしっかり取れました。ちょっと難しかったですね。綺麗に取れてます。こちらにダックテールのようなものを作れたらなという、はい、ことで取らせていただきました。ありがとうございます。